おはようございます、あやさん。おはようございます、メイリンさん。驚きました。今日は起きておられるのですね。天変地異の前触れでなければいいのですが。お嬢様にご用ですか？いえ、昨夜さんです。新聞代をいただきに上がりました。そうでしたか。門を開けますので、どうぞお入りください。メイリンさん。なんだかいつもと様子が違いますが、何かあったのでしょうか？聞いていただけますか？もちろんです。私、無遊病になってしまったようなのです。無遊病。なんですか？何か言いたそうですが。いえ、ひょっとして今がその真っ最中なのではないかと思いましたので、この時間にメイリンさんが起きていることが不思議だったのです。本当は今も寝てるんじゃないんですか？ひどい。あやさんはひどい。あなたは昨夜さんと同じことを言います。嘘でしょ？どうしたのですか、昨夜さん。あなたを起こしに来たのに、なんで起きてるの？手にナイフを握りしめながら言わないでください。起きてるならいいんだけど、一体何があったの？実は、悩みがあって昼も眠れないのです。昼は寝なくていいのよ。何を悩んでるの？私、無遊病にかかってしまったようなのです。もしかして、寝言言ってる？違います。2、3回刺してみる？刺さないでください。起きてますって。心配で、昼も眠れなくなってしまったんですよ。だから昼は寝なくていいのよ。無遊病に気づいてからもう1週間になります。ベッドに入って眠るのですが、目が覚めたらベッドにいないのです。寝相が悪いだけなんじゃないの？違います。目が覚めたら立ったまま寝てたり、壁に寄りかかって寝てたり。私寝ている間に部屋の中を歩き回っているみたいなんです。まさかとは思うけど。何ですか、昨夜さん。実は今も寝ていて、無遊病状態で門番してるってオチじゃないでしょうね。ひどいです、昨夜さん。私は起きてます。病気のことが心配で、今日なんてとうとう昼も眠れなくなってしまったんですよ。だから昼は寝なくていいって言ってるでしょ。私がこんなに悩んでいるというのに、ひどいです。あやややや。メイリンさん、そう落ち込まないでください。そのことをレミリアさんには相談されたのですか？しました。夜は眠れてるんでしょ？はい、立ったままですが。昼は起きてられるんでしょ？心配で眠れません。だったらいいじゃないの。そういうもんですか？それでいいんですか？私は昼も眠れないというのに。いえ、昼は寝なくていいです。無遊病になってしまうだなんて。健康には注意して、睡眠を十分とるようにしていたのに。あなたは取りすぎです。こんなことでは門番は務まりません。前よりいいと思いますが。でしたら永遠亭に行ってみてもらってはいかがでしょう？永遠亭。そうですね。そうした方がいいですよね。一緒に来てもらえませんか？無遊病だと診断されても、どうせ私が言うことなんて、昨夜さんは信じてくれないのです。証人になってくれませんか？わかりました。乗りかかった船です。お付き合いしましょう。ありがとうございます。なんとも言えないわね。どういうことでしょう？もう少し状況がわからないと、治療方針を決められないわ。だって本人の話だけで、誰もその様子を目撃してないんでしょ？多分誰も見ていません。でも、目が覚めた時におかしな場所にいるので、寝たまま行動しているのは間違いありません。本当に無遊病だったとしてだけど、治療薬はあるから試してみることはできるわ。でも、原因を取り除くことをまずは考えたいわね。どんな原因が考えられるのでしょうか？一般的な話をすれば、睡眠不足が原因になることがあるわね。それです。それはないですね。私の知る限り、メイリンさんは幻想郷で一番当てはまらない人だと思います。そこまで言いますか？あるいは、薬物やアルコールが原因になることもあるわ。それはないです。私は何も飲んでいません。だとしたら、ストレスね。それです、ストレスです。ストレス。メイリンさんとは縁遠いもののように思えますが、何かストレスになるようなことなんてありましたっけ？何を言うんですか？ありますよ。私にだってストレスぐらいあります。ストレスが原因なら、カウンセリングが有効だけど、どんなストレスかしら？それはですね。仕事？普段寝てばかりいたじゃないですか。ストレスのかけらも感じられませんでしたけど。でもナイフで刺されるんですよ。おちおち寝てもいられませんよ。寝てたじゃないですか。だったら人間関係です。それがストレスの原因です。コウマ館の皆さん、めちゃくちゃいい関係だと思いますが。でもナイフで刺されるんですよ。それはあなたが仕事中に寝るからです。だったらですね。まあ、原因は後で考えることにしましょう。まずは状況確認ね。本当に無遊病なのかを確かめてからよ。ちょっと待ってください。こんな状況で眠れというのですか？仕方ないじゃないの。あなたが本当に無遊病なのかどうかを確かめるためよ。皆さん面白がってますね。そんなことないわよ。あなたを心配してるのよ。では、そこにあるお菓子やトランプは何なんですか？だっ
って待ってる間暇じゃないの。なんて言い草。私は見せ物ではありません。あんまりです。ああ、私の無遊病はきっとこういうストレスが原因なのです。そのせいで私は昼も眠れない。いいからさっさと寝なさーい。すやすやー。むにゃむにゃー。寝たようね。よくこんな状況で寝られるわね。さすがは眠りの第一人者です。このまま朝までおとなしく眠っていてくれればいいのですが。こっちの気も知らず、のんきなものね。おやおやー。昨夜さん、やっぱりメイリンさんを心配されてたのですね。違うわよ。のんきに寝てるから腹が立っただけよ。メイリンさんは気づいていませんか？メイリンさんを一番心配されているのは昨夜さんだと私は思っています。冗談じゃないわ。門番が倒れでもしたら、代わりを探すのが面倒だからよ。まあ、そういうことにしておきましょう。仲がおよろしいことで。うるさいわね。ほらほらあなたたち、騒ぐと彼女が起きちゃうわよ。それはないと思います。すやすやー。向こうで待ちましょう。ちょっと、あなたたち起きなさい。メイリンさん、起きちゃったんでしょうか？いいえ、寝たままね。起こしましょう。待って、無遊病の患者は無理に起こさない方がいいの。起こそうとすると力ずくで抵抗することがあるのよ。そうなったら手がつけられなくなるわ。このまま様子を見ましょう。歩き出しました。部屋から出ていくつもりでしょうか？動かなくなりましたよ。エイリンさん、やはりメイリンさんは無遊病なのでしょうか？そうね。そのように見えるけど。待って。どうされましたか？何か引っかかるのよ、昨夜さん。わかったわ。門番よ。門番。ほら見てよ。あれはいつも門番をしながら寝ている姿よ。なるほど。確かに言われてみれば、メイリンさんは今、扉の脇に立って寝ながら門番をしているように見えます。夢の中でまで高魔感を守ろうとする姿、門番の鏡ですね。残念だけどそうじゃないと思うわ。どういうことなのでしょうか、エイリンさん。そうね。これはあくまでも推測になるけど、毎日あの格好で寝続けた結果、彼女にとってあれが標準の寝姿になったのかもしれないわ。はい。普通は眠くなったら横になりたくなるけど、彼女の場合はあの格好の方がよく眠れるのかもしれないわね。だから寝返りを打つようにあのポーズになるのよ。はい。すやすやー。むにゃむにゃー。呆れるわ。なんて非常識なの。もしそれがメイリンさんの無遊病の原因だとしたら、治療はできるのですか？実害は出てないし、症状は一時的なものかもしれないから、しばらく様子を見るのも手だけど、あえて治そうとするのなら、一つだけ思いつく方法があるわ。どんな方法でしょう？簡単よ。普段から横になって寝るようにすればいいのよ。これじゃ問題の解決になってないわ。そこが盲点だったの。すやすやー。むにゃむにゃー。